続いては響き悦子さんのリポートです。えっちゃーん。はーい、響き悦子です。今月は JR 稲毛駅東口徒歩2分のところにあります稲毛ワイン酒場フラットさんにお邪魔しております。はい、今週はこちらのお二方にお話を聞きたいと思います。こんにちは。こんにちは。お名前を聞かせてください。はい、薄井照江と申します。はい、斉藤信子です。はい、お二人は日頃から歌仲間として仲良しさんですか？はい、歌う時に気をつけるポイントを教えてください。はい、私は常にお腹で歌うように腹圧に気をつけて歌ってます。鼻腔共鳴と、はい、それからあと笑顔で笑顔歌うようにしてます。響きかせ方を気をつけるのと笑顔、はい、今日もお二人とも笑顔がいいですね。はい、それではですね、今日は響き悦子の新曲のカップリングから奇跡のブルーローズをプレゼントしたいと思います。どうぞお聴きください。咲き誇れ奇跡のバラよ、青く青く気高く謎めいて、雨に濡れ風に揺れ、ああその身を捧げ、ああ愛に生きる、千の夜を越えて今宵あなたを待つ、散りゆくこの身に命が宿る、皆さん来週もまた見てくださいね。見てー。